その唯一が俺だからよ。いいか、わしの残ったチャクラをありったけ渡す。これを渡せばわしは寝ちまう。お前はサスケ一人救えないのか。なんでそんな強気でいられる。憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。じゃねえ、あれを知ってる者同士だから。